はいどうも、盆栽ボスターの長峰です。ゆたしくにげさびら。沖縄の方言では自分のことをワンと言います。で、僕が沖縄にいた頃にはワンって言いづらかったのでワーって言ってました。なので僕が昨日盆栽をやってたんだけどねっていう話をしたい時に、わが昨日盆栽やってたんだけどさって言うんですけど、このワーっていうのは実は沖縄方言では別の意味があって、豚っていう意味があるんですね。なのでわが昨日盆栽やってた草のワーは豚っていう意味なんですよ。本当の意味としては。なので豚が盆栽をやってたんだけどねっていう意味のわからない使い方をしていたっていうことにずっと気づいていたんですけれども、僕らの世代の沖縄の人はワンのことをワーっていう人は結構いるんじゃないかなと思います。間違った使い方してますよ。誰向け何情報。今日はですね、心拍持ってきました。ダラララッタラーン、こちら心拍、全部スギッパになった心拍、そして取り木をかけてます。で、今日はこの取り木を外そうかなと思っています。で、これ取り木をかけたのが2019年の6月、今が2020年の4月の末なので約11ヶ月くらいかな、10ヶ月ちょいってとこですね。一応これ根なんですけど、発根はもう確認できてます。発根確認できているのですが、発根の確認はできているんですけど、要は発泡根、発泡根になってるかっていうところが、発泡根って言います。発泡根って言います。発泡根になってるかどうかがポイントかなと思っています。これが硬根とかだとちょっと辛いな。できれば発泡根、発泡根になっててほしいなと願っております。で、今日はこれを外していきましょうと。外してどうなっているのかっていうのを確認しながら、お液から分断して植え替えていこうかなと思っております。じゃあよろしくお願いします。で、これ持ってきた袋、普段家の中で作業しないんですけど、黒ボットを外して根の確認するところまではここでやっちゃおうかなと思ってます。なので持ってきたのがこの袋。この袋があれば土落ちないでしょうとね、いうことで持ってきました。こんな感じでね、広げてこれ乗せて、乗せてここで作業すれば土落ちないでしょ。あったまいいね。穴の開いてないトレイみたいのがあればそれで良かったんですけど、うちないんでちょっと袋で代用させていただきます。じゃあ心拍の取り木外し開始。はい、じゃあ角度を変えまして、心拍の取り木外しやっていきます。まずは黒ポット外しましょうか。ほら、根出てますよ、ちゃんと、ね、あとはこれがまんべんなく出てくれてればいいんですけどね。ちなみにこの土は鹿沼土の再流です。まあ鹿沼土の再流だと発根率が高くなるのかって言われるとそれは分かんないんですけど、保水力の高さからこの土を選んでいます。はい、取れた。こんな感じですね。まだ分かりません。ピンセットでカリカリしていきます。頼む、マジで。八方とは言わない、八方とは言わないけど、そこまで高望みはしないけど、できれば片方じゃなければ何でもいい。
この辺すごいですね、根が。ここはちょい薄い、怖い。崩れないな。ちょっとここ取れないんで、もうおやきから外しちゃいたいと思います。まあ、おやきって言っても、もともと足元は捨てる予定だったんですけど、もう分断しちゃいます。ここにおやきの足元あるんで、見える、ちょっと。いや、取ります一回。ダン。見えてきましたね、そこが。これ取り木かけたとこですね。感情剥離したとこ。なんかちょっとずつ巻いてきて、巻きも始まってますね。お、結構良さげな雰囲気。良さげな雰囲気ありますよ。
はい、ある程度土落とせました。これ予想以上に成功じゃないですかね。まんべんなく芽が出てます。こんな感じで、で上から見るとこう、一応全方位からの発根を確認できました。はい、お液から取り外しました。こんな感じですね。ほらこれどうすか、これは成功と言ってもいいんじゃないですか。一回裏から見ましょうか。裏から見るとこんな感じ。一応ね、全方位からの発根を確認できました。で、もともと親木とつながってたのがここだけ、この1点ですね。で、この1点からひょろっと伸びたボディがあって、で、この辺で環状発掘引っ掛けてましたと。一応これ最後に外す予定なんですけど、一旦今回はそのままにしておこうかなと思います。で、この手から見るとこう、こうですね。これはなかなか成功と言ってもいいんじゃないですか。で、こっちから見るとこう、全方位発光きた。やべ、マジで嬉しい、マジで嬉しいっす。やばーい。心拍に取り木したこと自体、取り木をかけた、環状拍引いての取り木をかけたこと自体が初めてだったんですけど、まさかの大成功となりました。イエーイ、これは嬉しいね。マジで来た。これこのサイズで心拍ができました。わかるかな、伝われ伝われ、このミニ心拍。こんな感じでできました。裏から見るとこう、いやー、なかなかこのサイズの心拍はないぞ。これはすごいぞ。あとはこれ外で植え替えてきます。一回植え替えてきますね。先にこれ植え替えてきちゃいます。はい、植え替えてきました。こんな感じですね。見えないかな、見づらいか、こうか、どうでしょう。こんな感じですね。ちょっと浅めに植えすぎちゃって赤土、表土にこの1の枝、差し枝が当たっちゃうので、そこから発根されても困るなということで、ちょっと黒ポット切り取って挟ませてもらいました。で、こうやって分断しとけば多分1の枝から発根することはないでしょうと。とまあこんな感じなんですけど、だいぶいい感じに取れたんじゃないでしょうか。個人的には大満足の結果となりました。ちゃんとね、発泡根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 なんですかね、発泡根なんですかね、やっぱ発泡根ですよね。で、あとはまあ根が落ち着いてくれることを待つのと、
あとこれ完全に全部杉っぱになっちゃってるので、あともうゆっくりね持ち込んでこの本葉が出てくるのを待つと。本葉が出てきたら大切に大切にすると。で一応これね、この枝元からはどんどん胴吹きが始まってて新しい芽も出てきてるんですけど、その出てきたやつも杉っぱなんですね。なのでもうちょっと時間がかかりそうです。この枝元から胴吹きした芽が本葉のやつが出てきてくれたら、そいつをちょっと育ててそいつと立て替える、そいつに力を乗せるようにこの例えば枝を下ろしたりとかして、下ろしてそいつに光を当ててあげるとかやれば、こいつに力が乗ってくと思うので、こいつに力が乗ってきたところで立て替えるという感じでやっていければいいかなと思います。個人的に今回の取り木がうまくいった理由の一つにはあれがあると思います。オキシベロン、あれがなかなか取り木との相性が良さそうです。オキシベロンぜひ試してみてください。環状剥皮した、環状剥皮ビリってこう皮を剥いた後に発根させたい場所にオキシベロンをペタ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 塗って、おそらくオキシベロンが効いたんじゃないかなと思います。今回の取り木は大成功ということで、こいつの今後に期待です。この新柏が今後どうなるかっていうところも今後発信していきますし、その他にもいっぱい盆栽ありますので、そういう盆栽の作業であったりとか盆栽の紹介だったりとか、僕が得た知識やノウハウっていうものを共有したりだとか、そういう盆栽に関する発信をやってるチャンネルとなっておりますので、ぜひチャンネル登録をお願いします。そしてグッドボタンもお願いします。ではご視聴ありがとうございました。新柏の取り木成功しました。マジ嬉しい。ででーん、サムネー。